猫背になれない私、背中の痛みある？ FSHD のなぎさです。猫背になれないことで背中の痛みありますか？質問ありがとうございます。首や肩、肩甲骨周りの筋肉は常にカチカチに凝り固まっています。でも普段の生活で痛みを感じることはほとんどありません。いつもと違う筋肉を使った時やマッサージを受けた時は痛みを感じることがあります。カチカチなのが当たり前になっていて、筋肉をあまり使っていないんだと思う。本当は猫背になって背中を伸ばしたいけど、それができないので、お風呂でほぐすしかないのよ。